震度2の地震が発生しました。石川で地震、予想震度0。震度0、石川。石川、予想震度1。震度2。Seismic intensity 2. 石川県西方緊急地震速沖、報マグニチュード Earthquake early 4.0、 warning 最大震度2。第二方受信。信号。石川県西方沖。マグニチュード深さ 10km。 3.9。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は30秒以下。震度2、富山、岐阜。震度1、石川、福井。第三方受信。信号。石川県西方沖。深さ 10km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は10秒以下。東京23区付近に S 波が到達します。5、4、3、2、1、到達。石川、富山で地震。予想震度0。緊急地震速報。Earthquake early warning. 石川県西方沖、マグニチュード 3.8、最大震度2。マグニチュード 3.5。 最大震度2の地震が発生しました。第三方受信。信号。石川県西方沖。
深さ 10km。現在地の予想震度。0.0。震度1、富猶予山、時間は10岐阜。秒以下。最大震度2の地震が発生しました。